こんにちは、綺麗なるとぅチャンネルのくんじです。インスタグラムもフォローしてね。はい、というわけで今日のテーマはこんな感じの、この髪の長さでもできるめっちゃ可愛いまとめ髪ヘアアレンジです。慣れたら 2,3 分でできちゃうヘアアレンジになっていて、くるりんぱとネジネジができればできるヘアアレンジになっております。でこれより少し短い髪の方でもできます。なのでぜひいろんな方にやっていただけると嬉しいです。というわけで早速使うものとかも含めてヘアアレンジ解説していきます。ではスタート。じゃあまず使うものはこちらのシリコンゴムです。ちょっと透明で見づらいけどシリコンゴムです。私は髪の毛が明るいのでこういった目立たないように透明なゴムを使ってるんですけど、髪が暗い方とかは茶色とか黒のゴムを使ってあげるとゴムが目立ちにくくていいと思います。あとはこちらのミニクリップを使っていきます。ちっちゃいクリップですね。それかこういうゴールドピンを使用していきます。でもピンが苦手な方もいるかなと思ったので今日はこちらのミニクリップも用意しました。どっちでもやっていただけるので得意な方か、まあ、好みとかで選んでみてください。で私的にはこういった大きめのピンがおすすめです。これが普通のサイズのアメピンなんですけど、このゴールドピンは結構大きめでおすすめです。で今日使うものはこちらで以上になります。あとはアレンジをする前にスタイリング剤をつけてあげるとやりやすくなるなと私は思っていて、今日はルフトケアデザインワックスとルフトケアデザインオイル、こちらは3月4日から全国のロフトで購入できるんですけれども、私がルフトさんと一緒に共同開発したものになります。まあ、今日はまとめ髪なのでワックスだけを使用していきます。でこちらの詳しい使用感、まあ、香りだったり使い方だったり知りたい方は概要欄に URL 貼ってありますので、こちらの動画をぜひ見てみてください。ではここからヘアアレンジやっていくのですが、終始後ろ姿になりますのでこちらで解説しながら分かりやすくゆっくり丁寧にお伝えしていきますので、今お時間がある方はこの動画を見ながらぜひ一緒にヘアアレンジ挑戦してみてください。じゃあやっていきます。なるってよ。まずはトップの髪の毛を後ろで縛ります。だいたい目の上あたりから分けるといいです。根元から少し離して縛ってあげます。くるりんぱしていきます。真ん中に穴を開けて毛先を上から下に通します。この時ギューッとしなくて大丈夫です。耳上の髪の毛を後ろで縛ります。縛るときはしっかりと後ろに流して縛ってあげてください。でくるりんぱしていきます。空洞に毛先を上から下に通します。今作ったくるりんぱを最初に作ったくるりんぱの穴の中に通します。そしたら一つ目のくるりんぱは緩んだ状態にしているので毛先を二つに分けてギューッと締めます。そしたら少し下の髪の毛をまた縛ります。でくるりんぱします。穴を開けて毛先を上から下に通します。で毛先を2つに分けてギューッと締めます。ここでほぐしていきます。で髪が短めの方はここでたくさんほぐしすぎてしまうと毛先がぴょんぴょん出てきてしまうので、あまり大胆にほぐしすぎないように注意してください。で最後にほぐしは調整できるので神経質にならずにちょっとほぐしてあげてください。最後余っている髪の毛を2つに分けます。左右どちらからでも大丈夫なのでねじっていきます。ねじるときは指を使ってねじっていくのですが、斜め上に向かってねじります。でねじることができたらここをヘアアクセサリーで留めていきます。まずはミニクリップで留めていきます。こんな感じで留めることができたら反対側もやっていきます。斜め上に髪の毛を持ってねじねじして留めていきます。
でここで毛先がピョンと出てきちゃう方はくるりんぱの中に毛先を押し込むと OK です。あとはねじったところも少しほぐして完成になります。ピンで留めたバージョンでやってみます。先ほどと同様斜めにねじったらここをピンで留めていきます。留めるときは斜めに刺すようなイメージで留めてください。で特にゴールドピンを今回は使用しているので見えてても可愛いです。で1本で心配な方は2本とかで留めてあげても可愛いと思います。こんな感じでできたら完成です。はい、というわけでいかがでしたでしょうか。今日はねとっても可愛くて私もお気に入りのヘアアレンジをご紹介してみました。慣れるまで工程は大変だと思うんですけど慣れちゃえば本当にすぐパパッとできちゃうものになりますのでぜひチャレンジしてみてください。というわけでまた皆さんも私も綺麗になれるような動画配信していきますのでチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。あとはインスタグラムもやっております。概要欄に URL 貼ってありますのでチェックしていただけると嬉しいです。では今日も動画この辺で終わりにしたいと思います。バイバーイ。